はい。それでは、リスナーじゃないや、YouTube、はい、見てる人からいただいたリクエスト、コント、焚き火、ご覧ください。ちょっとな。なんだ？こんにちは。何？焚き火興味ある？見たことねえだろ、こんなお前一斗缶で今焚き火やってるおっさん。焚き火だ。いくつ？今10歳です。4年生。もうちょい大きくしようか。中学生ぐらいですか？高校生ぐらい。高校生ぐらいなんか結構。おい。何？焚き火興味あるの？はい。最近ね、お前一斗缶でこんな焚き火やってる人いないだろうな、から。そうですね。さっきもなんか変なババアがよ、注意してきたからさ、追っ払った。いいんだよ。うちの親戚の土地だから。すいません、ちょっと見ててもいいですか？火見ると落ち着くか？はい。今メガネ回してるね。メガネ？レーシックしたから。意外？そうです。意外だった？確かに。今までメガネかけてて。もうこんな分厚いメガネよ。そんなに？ガリ弁だから。もっと。もうこんなちっちゃいメガネ。瓶底メガネっていうの？こんな目がちっちゃいからさ。イメチェンしたの。なんだよ。金ちゃんそんな目大きかったんだって。で、もう今までのありがとうなっていうことで。炊いてんだよ。燃やしちゃってるんですね。そっか。でももう使う必要ないですもんね。ありがとうなっていう意味でね。隣に芋も置いてる。芋も焼いてるんですね。ちょっと確かに匂いがなんかそういう樹脂っていうか。すごい。なんか、お前やっぱ変だよ、ちょっと。なんかいじめたくなる感じある。そうです。僕いじめられてるんです。それちょっと待って。火見るの好きなのか？はい。弱いやつはね、火をね、みたいに、俺もそうだ。落ち着くんだよ、見てるとな。僕、学校でいじめられてて。そう。実は俺も昔いじめられてた。ガリ弁だったからさ。レーシックするまではもうこの分厚いメガネだった。そうだったんですか？いじめられてたよ。画鋲とか靴に入れられてる。僕もそれされたことあります。でも確かに落ち着く。息くせえって言われたことあるか？どうだろう。言われたこと。玉ねぎみたいな匂いする。なんかバーベキューの輪っかのオニオンをなんか串が匂いした。すいません。そういうのもあるのかな。いじめられてる理由で。生き草とか言われるねえか？生き草とは言われないけど。
生きるさ。うわ、いけね。ちょっとよ、心にちょっとメラメラってきちゃう。悪いな。僕にはでもそういうところがあるのかもしれない。いや、ごめんごめん。ちょっとからかいたくなるよ。なんかさ、はい、ちょっとイラッとするんだよ。お前な、見てると。気をつけた方がいいよ。はい、勇気を持ってお前もっと自分に。はい、血とイラつく。は、はっきり言うと。はい、息もくせ若いのに。な、はい。俺が息臭くたっていいんだよ。お前息臭きゃダメだよ。な、はい。まあ、気をつけます。はい、はいって言ってるやつの息が臭かったら嫌だろ。な、はい、それ厳しいこと言ってるかもしれないよ。でもそれはお母さんが言ってくんないんだろ、お前に。で、おじさんが言ってやるよ。はい、そんな、はいって言ったやつの息が臭かったら嫌だろ。な、はい。火はよ、はい。いろんなこと教えてくれるぞ。お前が勇敢かどうかも教えてくれる。勇敢。火触れるか、お前。火を触るなんて。いや、それ無理です。一瞬でもなるべく長く触ってごらん。火はお前が勇敢かどうか教えてくれるぞ。あちっ、熱い。いや、無理ですよ。今お前1秒も触れてないよな、今のだと。なんてすごく熱かったから。 0. 何秒の世界だよ。お前が火を触ったのは。俺はよ、お前みたいにいじめられてた自分を強くするために火触り続けてきた。火を触り続けてきた。聞いとけ。違うけどお前毛生えてないよ。毛一本生えてないだろ。本当だ、ツルツルだ。聞いとけよ。いくぞ。うわ、大丈夫。おじさん大丈夫。数えろ早くお前。もう4秒は経ってんだお前ら。6、6、7、8、9、11、12、13、14、大丈夫？ 15、16、17、18、19、20、大丈夫？おじさん、火の中に20秒も手突っ込んだらダメだよ。真っ赤じゃん、手が真っ赤だよ。いや、なんだよ、もう。どっち？そんな暑い中でも臭いとか感じるの？細くしろ。エアコンみたいになっちゃう。エアコンできるかな？こうやって自分鍛えてんだよ、ほら。もう一度一人で人向き合ってみろ、お前。すごいな、おじさん。熱い、無理だよ、こんなの。熱い。おじさん？あったけえ。てか、熱いよ。おじさん、手が熱いよ。火で温めた手で、しごいてる。これだよ。しごくために手を温めてたのか。
気持ち悪い。痛い痛いそりゃそうでしょ。ありがとうございました。まあ以上、はいね、リクエストコント。あれ途中したね僕がすみません最初いじめられてたとか言わなかったり前後したようにしたことがあるんですけど、それはもうそのまま流しちゃっても大丈夫ですか？どうだろうね。そうしてみる。まあ、ほぼ即興みたいなもんじゃん。はい、そうですね。じゃあなるべくじゃあそのまま流すか。そうですね。だから最初に小さい子供がそうですね。ちょっといやリクエストコントってもうちょっとちゃんとしたね、まあ、リクエストっていうとじゃあこれにしようか、このややこの近いはあはでちゃんとしたコントももちろん上げていくけど、これはまあリクエストコントということであはい。今回のほぼ即興に近い。まあこれのちょっと評判もいいです。はい、じゃあどうもありがとうございました。ありがとうございました。